よく、インドネシア語で嫌いって、なんて言う？ benci。benci。そうそう。OK？ benci。benci。はい。OK？ はい。OK？ ちょっと行ってくる。です。そうです。いや、今日マジプンチっすね。パンチ前ほど今日めっちゃプンチっす。熱いっていや、プンチ。プンチやばい。プンチ。パンチ田島くん、いいね。俺やるわ。俺がやるけんいいわ。いいですか？普通にもう仕事もらっていい。あ、プンチ。めっちゃプンチっす。なんかさっきも聞いたような、ありがとうっていう意味。プンチ。プンチね。プンチ。ブットお疲れ。お疲れ様でした。ブットさ、はい。プンチってどういう意味かわかる？うんちは嫌い。嫌い？嫌い。あいつ俺のこと嫌いって言ってやがったのか。お疲れ。プンチっす。もう意味わかったわ。いでいで。すいませんでした。